Welcome to 京都、Welcome to 夢八幡 TV。本日も歴史について語ってまいります。祇園祭りの祇園林の動画とかですね、アップしたんですけれども、あまり興味があられないようです。ですね、日曜日はですね、当時のですね、ガラクタ市に行ったんですけれども、暑くてですね、2分弱しか動画が機能しませんでした。致し方ありません。出てきてですね、10日ちょっとですか。26日に拘束とかありましたんでね、何日なんですかね。26日から今日が9日ですんで、10日過ぎたところです。いずれにせよですね、皆さんですね、阿波古事記に興味があられるようですんで、本日はですね、神武同姓について、これが正しいんじゃないかという見解を述べていきたいと思います。一般に言われておりますのはですね、九州の南部のですね、東南部にあります、日向ですね、日向が火を向く国と言われておりますところからですね、高千穂の峰のあたりからですね、ずっと北上しまして、瀬戸内海入って、それで岡山あたり通ってですね、大阪湾に入ってきたと。で、奈良のところにいる長須根彦が先導するですね、新早日の軍団と対峙してですね、一度は敗れたんだけれどもですね、道筋を変えて、和歌山の方からですね、新宮のあたりですか、うちの親父が、亡くなった親父が生まれたところらへんですけれども、天宮というのがあります。その辺から上がってですね、熊野本宮大社あるところは、行ってですね、それから奈良へ入っていったと。その時にヤタガラスが飛んできてですね、道案内したんだと。それで、買って、今のあります橿原市の橿原神宮のあたりですね、収めたというのが、一般的に言われているコースですけれども、嘘ですからね、私の森久保という親父のルートはですね、じいさんあたりはすべて熊野本宮大社の辺の出です。熊野ことです。私も幼い頃何回か行きました。あんなもの軍で連れて行きませんわ。で、ヤタガラス、本宮大社が待ってますよ。でも、今かに信じがたいということなんですね。で、うちの亡くなった親父のですね、一つ下の弟ですね。これは、何度か申しましたけれども、四国のですね、海陽町の宍喰です。スサノオンが、海原を治めようと、伊那木に言われた場所ですね。そこに住んでおります。今も、本宮大社のおばさんに、昨日ですね、お供え物を送っときましたんですけれど、どうなってんや、いうこと一回聞いてみますけれども、そこにおります。それと、うちの亡くなったおふくろとですね、親父はですね、いとこ結婚なんですね。私のじいさんというのはですね、親父のじいさんというのは会ったことないですよ。その義一郎言いまして。で、梅吉いうのがおふくろの、親父さんなんです。これもう、ばあさんの常っていうのは、90まで生きていただきましたんで、私は可愛がってもらいましたですけれども、義一郎さんと梅吉さんは会ったことないです。でも、長男、次男でですね、それと、ばあさんが出てきた野地というところに養子に行ったいうことですね。
で、熊野古道で生まれて、それで、幼い頃に宮崎県の小湯郡西目良村いうところにですね、住居がしたんやとばっかり思ってましたらですね、亡くなって除籍、取りますわね。そうしましたら、そこで生まれたことになっております。で、先日、ずっと私拘束されてですね、ご先祖さんのことを考えてましたんでですね、戸籍を取るように、しておりましたですけどね、昨日、西目良村の村役場の戸籍課の方からですね、あまり変わりありません、いうことなんで、西目良村の歴史についての本をですね、送っていただくようにした次第です。そこもですね、伏見屋リター社の横におります八田川さんに聞きましたらですね、南朝系ですわな、って言ってました。熊野本宮大社もですね、千勝湯王子でですね、うちのおふくろのいとこの方がですね、住んでられたんで、私、小学校2年の時、そこで、1週間ほど泊まったことありますけどね、そこでは、町医者さんは、阪大の医学部出てですね、立派な方だったんですけれども、私はもうめちゃくちゃ言ってましたですけどね、その方はですね、野長瀬って言いましてですね、楠木正成ですね。楠木正成に米を送っていた一族です。金に南朝系です。で、今、井上温泉の近くにおります。うちの親父の一番下の弟ですね。2、3年前に亡くなったんですけれども、その方も養子に出されております。末治おっちゃんと言ったんですけれども、安井家に、出ておりますけれどもですね、そのおじさんは、戸塚文武館を出ております。戸塚文武館と言いましたらですね、本宮大社の宮司さんの流れというのは九鬼ですね。九か見て元を読ますと思いますけれども、九鬼水運の九鬼です。9ですね。1、2、3、4、5、6、7、8、9に、で、鬼と書いて九鬼なんですが、それの上の鬼の一本を取ってですね、九神と言いましてですね、九神神流っていう武術が、これ日本の流れでしてですね、高塚さんという方とコンタクトしたことありますが、その方が書いておられた本の中にはですね、九神神流というのは南條の流れであって南條を助けたと。どうも後醍醐天皇の王子の森長親王なんかが熊野通った時に、アシストしたらですね、こういうのがやたからすです。まあ言えばね。それでですね、もともとのこの流れというのはユダヤの流れであるとはっきり書いてました。要するに、ユダヤのヒーズのカバラです。その流れが、和歌山で生まれた武術の合気道ですね。合気道の創始者、上芝森平さんです。その師匠というか上の人は大統領ですよね。武田幸勝さんですかね。総括さんですかね。ということで、信じられへんような技を使いますよね。一般的な下の人は、あれはもうダメです。合気道しても。要するに、達人にならないと意味がないということですね。それで、その流れの一つが柔道であったりですね。剣道は、明治以降ですね。相打ちとかありえませんからね。抜刀術とかそんなありません。もう居合抜きですからね。一瞬の間に勝敗を決めないと武道ではないということですね。ちょっと話は飛んでしまいましたがですね。要するに神武統制は
その和歌山のから7年かけてこんなもうな、大峰山に何回か私も行ったことありますけれども、そこから奥掛け言いましてですね、大峰山から熊野本宮大社まで、通ってこれるんですけどね、那智の滝あたりまで。あんなもの通れませんわ、言ったら。もう、要するに山伏の方ですね。よく知った方であれ通れない。いわゆる軍勢を引き入れるような話じゃないということを一つ押さえとかなあかんのですね。うちの亡くなった親父の一つ下の弟がですね、なんで獅子舞に結婚しておったんやと。いうことは非常に疑問ですんで、一回調べてみたいと思っております。それでですね、阿波古事の元にしましたらですね、スタートした時点はですね、今の阿波のですね、徳島県の勝浦神社というのがあります。勝は勝敗の勝に、で、裏の南と書いて勝浦神社。ここはですね、清和源氏の源の義経の一応腹違いの子供の九郎義経ですね。屋島の戦い行くときに、ここへ、願尾掛けに来ております。ですから、日踊り越えで勝ってですね、で、瀬戸内海へ降りて、対岸の讃岐の屋島での戦いをする前にですね、ずっと目を遠回りしてですね、阿波の勝浦神社で拝んだというふうに言われておりましてですね、これを誰祀ってるか言ったら、大国主であり、そのお子さんの今年の主です。大国主はですね、色男で、その一代目の大国ですよ。いろんな名前があったと言われておりますが、その大国主とですね、スサノオの末娘である八王子の一番下ですね、スセリ姫、その間にできたのが今年の主です。それで、それをバックアップを得たですね、要するに、かも言われる、スメラビコンとですね、この神武天皇、要するに、二十歳の流れをバックアップとしてですね、立ったんだというのは、そこはですね、阿波の桂神社の横のですね、佐野神社あたりであるということです。そこが本当の売見山です。売見山のあたりです。それでですね、そこで、立って、佐野と言います。佐野海子と言いますわね。神武天皇は、二木からずっと下って、4高5台下ってですね、その四男坊です。それで、吉野川のですね、対岸ですね、北岸の方で勢力を持っていた、これも天孫なんですけれども、新谷林です。正式な名前は、天照国照彦、雨の穂あかり、串御霊、新谷林の御事ということですね。で、今、祇園祭りやってますけれども、そこの八坂神社の八王子の御子の中の、多分四男坊かなんかやと思いますわ。一位の八島のでしょ。で、これもうどこもわからないですけどね、豊玉姫も言ってるのかもしれないですけど、一応、羽化の御霊ですね。それと、逆するかもしれませんけれども、紀州の神さんですね。ガーデニング好きな神さん。その次が逃げ早日になると思います。で、話は飛んでしまいましたですけれども、この逃げ早日が勢力を持っていたということですね。どうも、今はもう完全に入り口になっているところも、吉野川の横の支流がよけ南側あったようです。で、船で乗ってですね、それで、吉野川の今の阿波市ですね、阿波市のあたりで勢力を持っていたですね、新林の一族ですね。これに対して戦いを挑んだというのが神武統制の始まりのようです。で、まずですね、最初にどこへ向かったかと言うたら、鳴門の方にですね、
渦彦いうのがおられまして、渦ですね。ナルトの渦の渦彦です。これが、この流れがですね、モロノベの流れと一緒になりましてですね、竹の内の宿根になっていきまして、蘇我氏とかヘグリ氏とか、27氏族ですかね。その流れの方を味方につけに行ったと。これが、要するに、東、勝浦神社の横ですからね、佐野神社というのは、西横です。西横にありますんで、ちょうど東へ向かうような形で、鳴門の方へ行ったと、渦彦のバックアップを求めにですね、行ったということで、そこから、北側に渡りますから、新居早の日ですね、率いる、富野長瀬彦ですね、率いる軍団と戦いを挑んだんだけれどもですね、富野長瀬彦は非常に強くてですね、それで敗戦したと。その時に、兄さんですね、一番上ですからね、五瀬の御事というのが戦死されたと。で、これは大変だということですね、取って返してサラの方へ帰ってきたというのがまず第一戦目です。で、これとちょうど対岸ですよね。紀伊水道があって、その対岸に泉佐野市というのがあるはずです。ですから名前を変えたということなんですね。変えていったと、機内へ。これも変えたのはいつ頃や言うたら、下明女帝の頃ですから、700年ぐらいです。8世紀です。ということなんですね。で、泉佐野いうのは泉です。泉地方というふうにしてます。泉というのは、こう、ファウンテンの泉を書きますけれども、これは、いはですね、以上のいにですね、通です。港ということでね。で、みというのは、美しいと書くんやと思います。それは、穴足のあたりのことです。その、琴城主の神社、勝浦神社っていうのは、これ、芦原の中津国ですからね。ところら辺を泉であってですね、それと字を違いだのを大概へ泉さんに送ったと。今の関空ですね。関西国際空港があるあたりです。それと、ちょっと、難波の方へ戻りましたら、泉大津いうのもありますわね。これも、大津いうのが長山申しておりますように、ここの近江、琵琶湖の大津ちゃいます。琵琶湖の大津はですね、50代桓武天の平安京を開くにあたって、フルーツをですね、大津に変えたということです。ですから、大津いうのは、鳴門です。渦彦のおった鳴門です。それを対岸に変えて、泉大津と言われているということを付け加えらなければなりませんよね。で、第2戦目だということでですね、渦彦もその時にどうも亡くなったんちゃいますからね、非常に激しい戦いやったと思います。それで今度はですね、ちょっと東北ではなしにですね、西北の方ですね、要するに、天照のですね、天の岩手、岩戸分け矢倉島神社のあるところに、勢力を持っていた久米一族ですね。久しく米ですね。久米さん、久米広しておられましてですね。そこの久米一族を味方につけてですね。それで、吉野川の対岸に渡ってですね。それで戦いを挑んだというのは2戦目です。それで、勝ち時を上げたのがですね、その対岸の淡路の方にあります、橿原神社です。今の橿原っていうのは難しい字が書きますけど、ただの木の樫にですね、原神社というあたりで、勝ち時を上げた場所であるというふうに、阿波古事記では想定しております。もう間違いないと思います。なんでか言いましたらですね、明治政府ですね、明治22年かそこらにですね、この橿原神宮をダイナマイトで爆破しています。それで、仕方なくですね、こちらの氏子の方が、
元へ戻してですね、今でも細々と拝められるそうです。ですから、今の橿原神宮というのが奈良のですね、あれは明治時代に作られたもんであってですね、これじゃないということですね。今に即した場所でもありません。要するに、即位した場所はこっちの勝浦神社のですね、横の佐野神社のあたりであってですね、この橿原神社のあたりはどうも勝ち時を挙げた場所のようです。でこの横に熊野という地名も残っております。ですから、この橿原神社いうのは元社であるということですね。それで、にぎはやひへ、の富野長篠彦の軍団がおります、もう少し、吉野川の上流に入った北岸に位置していたところのですね、にぎはやひを攻め込んでいこうとしたらですね、もうそこで勝ち行きを改めたとか書いてますよね。どちらも要するにユダヤ系です。ユダヤから入ってきた流れであるというのが分かったんで、もうやめようと言ったら、けれども、長曽根彦が聞かないので、逃げ早いが成敗したということになっておりますけれども、それはどうか分かりません。分からないです。どうも富ですからね、どうあるんだということで、いろんな人は伊豆の流れであるとか言いますけど、要するに中富の流れだと思います。中富。雨の岩戸ですね。岩戸を開いたという時にはですね、アマテラスが中へ入ってですね、岩戸の中へ入って、天地が暗くなったと。それではあかんというので、雨のうずめの御事が肌を踊りしますわね。で、ただ、湯柄王が岩戸を開けると。その時に、鏡を、みんなこれ言われあるんで、また言うていかなあかんですけれども、榊に掲げたのが、因部氏の元神であられます、雨の降った玉の御事。それで、祝詞を創業したのが中富ですよね。その後、藤原氏になって、大きく勢力を持っていくんですね。これはもう、天智天皇の頃です。40代ぐらいですか。時代はずっと下っていったということでですね、どうも富野長篠彦というのはその辺の流れのようです。で、高間の原というのはですね、剣山横の神山ですからね、神山。そこの阿久井川のあたりをですね、から山へ登っていくような、今のだんだん畑があると言われているところあたりが佐那河内だです。これが河内です。さっきの泉河内というのはもともと泡の流れであるということですね。で、そちらから援軍が来てですね、どう言ったらいいんですか。援軍があったという剣ですね。諸目のその剣なんか、を援軍が来たと。それと、矢田烏というのはですね、吉野川の上流に、もう少し上流ですね、善入寺と前中島で、今の美馬市ですね、美しい馬と書くところらへんですね、の南岸にあります、味付き高彦根ですね。これが、竹皆、土ですかね。今、京都に私ここで動画撮っておりますが、上賀茂のご祭神、下賀茂のご祭神はですね、それのお母さんである玉頼姫ですね。で、玉頼姫のお子さんが神武天皇ということになっておりますがですね、これが、上賀茂のご祭神は、その、竹三日月ですか、いうふうになってますけれども、これが有杉高彦根です。それを持ってきたのが空海だということですね。空海は讃岐の生まれですからね。ということになっておりましてですね、この矢田烏というのはですね、今の秘密結社の元というのは有杉高彦根であるということですね。
下鴨の河合神社ですね、その、拙者のですね、河合神社はヤタガラスの巣です。ですから、同様で、カラスのなんで鳴くの、かわいいかわいいと鳴きますわね。おかしいでしょ。かわかわと鳴くはずじゃないですか。それを裏で、わかるんやけど、わかる人にはわかるけど、わからんようにしてるのがこのヤタガラスの一族であるということですね。話は飛びましたですけれども、ですから、泡の流れであるということですね。最初の天孫降臨の時に、普通虫ですから、剣ありますですわね。剣、サムネイルでですね、この地図を、あれしてるんですけれども、それを見たらわかると思います。味付高彦根の岬が美馬の方にあります。で、それでですね、熊野神社があってですね、竹仏神社いうのがあります。これが、竹三日月ですか。これを祀る神社ですね。これが加勢したいうことですね。まあ、この一族やったかもしれませんね。ということです。で、ガシャラ神社っていうのはですね、隣町ですね。阿波市の隣町今の。で、あるということです。で、こっちもですね、奈良に宇陀でありますがですね、宇陀というのはここの阿波にあってですね、奈良に付け替えたのが、それ、宇陀であると。元宇陀というのも阿波であるというふうなことを付け加えておきたく思っています。ですから、この、秦氏ですね。秦氏の流れでいうのは、ユダヤの流れがですね、スキタイなんかと一緒にですね、来てですね、こう、グリあたりをからずーっと南下してですね、紀元後に来たのが秦氏の流れでですね、これはですね、ユダヤのですね、流れであって、プラスですね、イエス・キリストをメシアと信じるですね、メシアニックJewであると。で、このモロレベシですね。ニギハヤヒなんかのモロレベシというのは、紀元前3世紀頃ですね、上福が作れてきた流れであるということですね。真の守護殿の奉仕ですね。上福です。ペレーシみたいなこと言われておりますが、日本に連れてき、2回にわたって連れてきております。山東省から船でしたようです。それから佐賀に着いたのが、最初に着いたのが天の橋立の辺ですかね。それここにあるのが今、過去って書いてこの神社とかありますよね。ですが、これはユダヤ教であるということですね。時代が降りてですね、蘇我氏と諸部氏が、神仏論争をしますわね。根本的にはイエス・キリストを信じるのか信じないかというふうなことは根底にあったと思います。ただの仏教というのではないと思いますね。それで、この今、伏見のですね、話をしますとですね、伏見のなりさんが本当に祀っているのはイエス・キリストですね。その表に出た豊玉姫のようですけれどもですね、義士は自伝で言う豊です。で、またその裏は人気早日の流れですね。先ほど、人気早日というか、スサノオのですね、人気早日のお兄さんが羽化の御霊であるということを表に出しながら、根底はイエス・キリストであると。今の祇園さんやってます、八坂神社というのは、スサノオですね。スサノオと櫛灘姫と、それのお子さん、8人のお子さんのを祀る神社ですけれどもですね、それは諸部氏系であってですね、これは逃げ早いの流れであるということですね。そこでいろいろあったんだけれども、最終的には、神武天皇をアシストしてですね、フォローしたということですね。最初の5代ぐらいは神武天皇からですね、神武
水税ですか、安寧威力高額交渉と入っていきますけれども、そのお先、第一行き先は、全部今年の主ですね。エベさんの流れであったということで、それで奈良へ入っていってます。その後ですね、第8代と9代交渉、9代の開花天皇ですか、高原開花という天皇の妃はいかがし米ということになっています。いかがし米は物の上です。で、いかがし米とですね、その開花天皇の、から生まれた方がですね、崇神天皇、10代崇神天皇ということですね。これも初めと書いてるんで、これは初めじゃないかと。決死8代であれや、決死10代や、いろいろ言うてますけれども、皆存在しております。この崇神天皇の三捧じゃないに、水垣の宮というふうに、宮を構えたのは、美馬市の南岸の方です。で、北岸にですね、大和大国玉神社があります。これ、一社しかありません。大大和というのがありますが、これ、奈良へ行ったのは、これは機内です。大大和と大和は違うということですね。大和というのはですね、ヤハウェのためということです。それが裏にあるということですね。それが分からないと、日本の歴史が見えてこないということですね。今行われていることが分からないと。ヤタガラスの連中が裏で見ております。今行われている政治なんかはですね、最終的にダメだと思えばですね、手を下すと思います。安倍晋三氏はヤタガラスに、逆らったんですね。高等に手をかけるとこういうことが必ず起こってくるということですね。今日はここまでにさせていただきます。古事記複雑です。全然違いますからね。学校で教えていることとか、神話なんかもう第二次大戦が教えなくなったですからね。大学なんかで歴史を習っている方っていうのはですね、これがほんまであると一回読んでみてください。それしか思わないですからね。で、私のルーツというのは熊野古道でありますしですね、これはもう淡路であるから泡がすごいんやって言うてるわけじゃありません。で、私は京都に今住んでおりますしですね。で、ヤタガラスの方にですね、まず問いただしてですね、こうだやろうと。普通の人やったらあきませんよ。そんなの。えらいことになりますからね。山上容疑者ですね。裁判行われないでしょ。戸籍ないですもんね。で、彼がやったんちゃいます。誰か上からこう、撃った人がおりますかね。いろいろ言うてる人おりますが、自分なら恥を知れって言うんだよ、恥を。秋篠宮は口頭じゃありませんから、もう立ち振る舞い見たらわかるでしょ、そういうの。よく分かっていただきたいと思います。本日はここまでにさせていただきます。もう日にちが変わってしまいましたですけどね。本日9日です。10日から山本立てが始まります。またそういう模様なんかを動画アップできたらと思っております。本日はここまでにさせていただきます。どうもありがとうございました。